おはらんだー YouTube。 さあというわけでございまして、本日は歌ったったー、歌ったったー、歌ったったはですね、うん、い持ち歌を歌おうという企画です。わかりました。一発目、うん、月光。あ、その前のシングルがランナーだった。ランナーの時はアナログ版があったんですよね。月光からアナログ版なくなったんですよ。あ、そうなの。そうなんですよ。時代のなんてこう切れ目というかね。平成最初のシングルですね、きっと。4月7日です。あ、平成最初。ということで、平成最初のシングル、月光。そうさ、7月の夜、空の月がでかくて、君をまた思い出してる。いくらベルで呼んでも、人影のないホテル、散らされたね僕ら二人。たった一度のゆるい口づけ、長い廊下の突き当たり。ねえ、二つ目だよ恋をしたのは、心か忘れていた。こんな気持ち、切ない気持ち、あたし込むのは月明かり。ムーンライト、はかないのは爪を立てた。君の細い肩を照らした月光。巡り会えたのは今日、夜の動物園に忍び込ませたのは君だぜ。光る瞳が見てる、檻に閉じ込められて、僕らが目合うのを見てる。たった二人の夜行性のぬるい吐息を絡めたら、もう聞こえないよ誰が呼んでも。の中にあるのは君の声と心臓の音。さあ空を飛んで月を捉えろ。失うのは明日のこと、夜は明けない、二度と覚めない夢。人よの夢の中に、君は笑って逃げたのか。ねえ、二つ目だよ恋をしたのは、いつの頃か忘れていた。こんな気持ち、切ない気持ち、あたし込むのは月明かり。ムーンライト、爪を立てた。君の細い肩を照らした月光。
いやお疲れ様でございました。暑いですね。いやー河合さんが暑くてさ河合さんなんでそんなに暑かったの。このやるとライブの気持ちになっちゃうんですよ、ステージで。ああもういつもね、あのランナーとか月光とかも全力でやるから 120% で。すいません、はい、ランナーを全力でやるのは分かります。あ、なるほど。月光は違うアプローチなんじゃないでしょうか。心臓の音とかエロだもんね。エロ系です。あでもこっちはやっぱね熱くなっちゃうんです、弾いてるとね。2つ目だよ、大きな玉ねぎの下では。あれは熱くなんない、うん、月光は熱くなるんですね、じゃあ他に旅人よは。あれは熱いですね、かなり熱いですね。でも逆にリゾラバとかそんな熱くないですよ。リゾラバちょっと楽しい気持ちなんで、ファニーな感じで。分かった、河合さんにはエロが足りないんじゃないでしょうか、うん、どういうことですか。だって俺はこの月光はエロだと思って歌ってるんですよ、うん、エロなんですよ歌詞が。分かります、エロですよね。特に俺が思うのは、はい、君の心臓の音あるじゃん、聞こえるのはもう、はい、耳の中に聞こえるのは心臓の音、はい、君の心臓の音が聞こえるっていうのは裸で抱き合って胸に耳をつけないと聞こえないじゃないですか。いや、ね、胸と胸を合わせてるんですよこれ。あ、そっか、はい、君の心臓の音が聞こえるってことはかなり密じゃないですか、今風に言うと。密です、密です、はい、そうすると熱くなって、うん、ランナーになっちゃうんですか。そうそうそう。おかしい。いや、だから緩急があるでしょ、はい、の音のとこはあーって小さくなって弾いてるんですよ。ちっちゃくダーン、さあ空を飛んでとか、そこでバーンってね、120% なんですよ。ちょっと僕はなんか聞いてて、こんなに目の前で聞き込んだのって初なわけですよ、その本人ソングで。すごい歌詞なんだなってより改めて思いました、これ。あの一貫さんは爆風スランプの歌の中で一番と言ってもいいぐらい好きだと。あ、そうなの。言ってくれてます。そうです。野生爆弾のクッキーさんもそうですよね。クッキーさんもそうです。そうなんですね。で、俺たちどんどんあの替え歌作ったぐらいですから、ね、クッキーさんが作詞作曲させてくださいって言ってきて作った歌がある。あ、そうなんですか。日光って言うんですよ。これがね、はい、よくできた歌なんですよ。よくできた、ぶっ壊れ方してる歌なんですよ、うん、月光愛にあふれた日光。日光これね、あの CD 発売されてんですよ。なってるんで、ぜひ聴いてほしいね。これが歌って河合さんが弾いて、うん、まああとね、この月光って中野がねポーズを取ってましたね。振りが月光ってね、必ず手を上げてやってるんですよ。はい、UFO みたいなね。そういう感じで珍しいんですよね、そういう振りがついてる。それなんでそういう振りがついたんですか。あの CM ソングに使ってもらったんですよ、コスモ石油。はいはい、うん、そうです、そうです、うん、でコスモ石油の CM の中でまずスチールを取ろうって言って、その中でいろんなポーズ繰り出す中で出てきた一つのポーズだったじゃないかな。濡らした月光って、ね、あと私ね手が大きいんですよ。あ、そっか、それでこうね、指がまた長いんですよ。指を見せたかったんだ。どうだどうだっすね、月光。いや、どうだどうだじゃない。あ、違うの。エロい。エロいもあるけど、うん、特殊な雰囲気が出せるなっていう。なるほどね。特徴に的じゃないですか。あ、はいはいはい。うん、そっかそっか。いくらベルで読んでも人影のないホテルがあるじゃないですか。はい。これどんなホテルなんですか。いや、あの、普通にバンドで泊まってたホテルでしょ。俺の中ではものすごいあの具体的にあるの。あ、なるほど。俺はね、どっちかというとリゾートホテルみたいなとこで、うん、しかも木造の、そういうイメージ。なるほど、なるほど、なるほど。ちょっと古びた。ログハウス風の？そうそうそう、そういう、あの、井上陽水さんのリバーサイドホテルみたいなね。ああ、そういう感じ。なるほど。あれじゃ、リバーサイドホテルはさ、うん、熊本のね、川あるじゃん、うん。あの脇にあるのよ。リバーサイドホテルっていうホテルは。あれを歌ったんじゃないかなと。陽水さんは博多の人だけど、なるほど、あるかもね。あと桑田さんのパシフィックホテルとかね。ああ、横浜のね、うん、だからやっぱホテルが題材になるっていうのはあるんだね。そう、ユーミンの時のないホテルとかね。俺は時のないホテルが一番、俺このホテルに一番近い、怪しげな、あ、怪しげなホテルって感じ、俺のイメージ。この歌はね、河合さんの作風の中でも珍しい。すごくね、俺はこの歌に触発されて、あのエロな歌詞になったと思ってるの。だから河合さんにもう一度こういう曲を書いてくれって言ってんだけど、
なんかね書いてくんないんだよね俺今思った。さっきの話で分かったのは、河合さんはこの曲をエロだと思って作ってない。おだってランナーだと同じになっちゃうのもん。俺はまあでも泣きだなと思ったんだよね。泣きの曲、あ、うん、でしょ、うん、エロだと思ってないでしょ。あ、エロだと思ってない。じゃあでも今思いましたけど、河合さんが泣きだと思って、はい、中野くんがエロだと思ったこのコラボレーションが良かったんじゃないですか。片方に寄ってないからこそ良かったのかもしれないですね。なるほど、うん、なるほどね、うん、じゃあ河合さんがなんか作ったら無理やりエロに持っていけばいいんだ。いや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 どんな曲もとりあえずエロ書いてみようと。ちょっとじゃあ、ね、そういうやつまた新曲できると楽しみですね。そうですね。いいっすね、いいっすね、うん、今回初めてやりました企画、はい、歌ったったいかがでしたでしょうか、うん、ということでですね、持ち歌を歌ってまいりますので、ぜひともリクエストお寄せいただければと思います、はい、そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いします。お願いします。押して押して高評価、チャンネル登録もよろしく、押して押して高評価、チャンネル登録もよろしく、押して押して高評価。